から見てる。お待ちや、6分半で。でもさ、こいつさ、普通、操作してる感じは普通じゃね？いや、完全にオートエイム使ってます。完全に使ってるよ。20番の LD、うん。なんちゃら LD。レグ、レグ、なんとかってやつでしょ？うん。完全に使ってるよ。てか、チームメイトの名前がやべえもんな。あ、招待来てた。ああ、なるほどね。完全でしょ。まあ、てか敵の探し方がやべえな、こいつ。多分あれでしょ。右クリ長押しでうん、スイッチ入る感じだろ。スイッチ入るあ感じで。あ、うん。周りにさ、ほら、もう一チームいるじゃん。うん。だって見てないもん。あクリーニングする気ないもん。あ、警戒すらしねえもんな。見終わった。おー、うわ、これはやばいわ。久々にこんなあからさまに使ってるやつ見たわ。うん、今動画撮影しながら見てるから、ちょっと待ってね。あげてこの部屋にあったけどね。うん、貼ってあげるよ。マジか、それで撃たれたのすげえな。そりゃ、それはそうだわ。はってなるじゃん。なるわな。あの距離はなるわな。俺見えてねえもん。